はい、道山です。国語の点数が上がらない、問題文を読んでいないために間違えている、こんな悩み持っていないでしょうか。そこで今回は、国語で問題文を読まないがために減点されてしまう子どものサポート法、これについて詳しくお話ししたいと思います。お母さんからいただいた相談になるので親向けの話にはなるんですが、まあ、同じような悩みを持っている子どもたち本人がね、見ていただいてもきっと参考になる内容だと思います。国語の点数がね、この内容を聞いていただければ必ず上がっていくと思うので、まあ、結果的に、定期テストの点数はもちろん高校受験の合格率もぐんぐん上がっていくかなと思います。はい、ではいただいた相談内容から読んでいきたいと思います。中1男子の母です。国語の定期テストで全く点が取れません。文章中の、言葉を抜き出す問題を自分の言葉で書く、漢数字で答える問題を数字で書くなど、問題文を読んでいないことが主な原因です。こんな息子はどのような勉強をしたらよいのでしょうか。アドバイスをお願いしますとのことです。まあ、似たような、ね、事例っていうのは国語以外にも起こりますよね。数学理科とかでも問題文を読み間違えているがために間違っちゃってるってケース結構多いです。なので国語以外の教科でも使える内容をしっかりお話ししていきたいと思うので、ぜひ参考にしてみてください。はい、では最初にですね、まずはやる気をチェックって話からしていきたいと思います。こういった相談の、方結構多いです。でその方たちにいろいろ状況を聞いていくと、まあ、大体 7,8 割の子はですね、そもそもやる気がない、これが原因の可能性が、結構高いんですね。そうするとどうなるかというと、お父さんお母さんがね、これはここがこうだから間違えてるんだよっていくら言ったところで、どうしようみたいな感じで、結局ね、改善しようっていう意識が出てこないんですよね。なのでまずはやる気があるかどうか、これをしっかりチェックするようにしてください。で、子供がね、もう本当に心の底から成績を上げたいと思っているのであれば、次のステップに行けばいいです。ただ思っていないのであれば、まずはやる気を引き出さないといけないんですね。じゃあどうやって引き出していけばいいのか、まあ、いろんな方法あるんですが、2つね、今日は例に出すと、1つはご褒美作戦ですね。まあ、子供たちに、ご褒美と目標をちょっと決めて、それで、やる気を出していくっていう方法で、もう1つはアクティブ進路を決めるっていう方法ですね。まあ、本当に心の底から行きたい、進路、いわゆる志望校ですね、これを決めていくという方法、まあこのあたりをしっかりやっていくと結構やる気が出てくるので、何としてもね、国語の点を上げたいっていうような気持ちが出てくるかなと思います。まあ、この辺のやる気を引き出す方法については結構ね、話し始めると奥が深いです。詳しくはね、私が無料で配信している7日間で成績アップ講座、この右上からね、チェックできます。ここで詳しくお話ししておりますので、まだ読まれていなかったらこちらも一度チェックしてみてください。はい、次に悔しいタイミングで間違いチェックという話を、していきます。はい、でですね、まあ、それをまず、やっていきますよね。やる気を引き出すと。で、やる気を引き出していくと必ず悔しいタイミングっていうのが来るわけです。例えばご褒美作戦の例でちょっとお話ししていくと、まあ、ご褒美と目標を設定したとしましょう。この時に国語の、問題文を読まなかったがためにご褒美がもらえなかったとします。すると子供は悔しい思いをしますよね。ここがチャンスなんです。この時に、お父さんお母さんがですね、なんで上がらなかったんだろうね、ちょっとね、問題チェックしてみようかって感じで声をかけるわけです。でそうすると、まあ、原因が問題読んでいないってことが分かるとしますよね。でこのタイミングで、あ、これは問題文をの通り答えてないのが原因だねと、だから今後はこういう風に変えていこうみたいな感じでアドバイスをしてあげればいいわけです。例えばですね、じゃあ抜き出し方が間違えている場合は、じゃあ国語の場合はそのまま抜き出さないと答えはね、間違えちゃうから、必ず本文に線を引いて、この線を引いた部分をそのまま答えに書くようにちょっとやっていこうねってアドバイスをするとか、あとは例えばじゃあ漢数字のところだったら、漢数字じゃなくて、数字で書いちゃうと間違えちゃうから、必ず漢数字で書くと、だからこの問題文のこの漢数字ってところに必ず線を引いて、この漢数字で合っているかっていうのを最後にチェックしようねみたいな、まあ、いわゆる習慣ですね。これをつけさせていくようにしてください。そうするとですね、これポイントは必ず悔しい思いをしている時にやらないといけないわけです。これあらかじめこうやってやっといた方がいいよって言っても、子供はうん分かったで終わっちゃうので、ご褒美がもらえなくて悔しいタイミングに必ず伝えるってことを意識してください。はい、で次にプリント問題集テストで練習っていうお話を、したいと思います。でそこまで伝えたら最後はですね、とにかく練習です。最初にはね、最初にプリントと問題集ですね、こういったところにも同じようなね、問題出てくると思うので、必ず例えば漢数字のところに線を引いたのか、本文のところにちゃんと抜き出すところに線を引いているのか、この辺をお父さんお母さんたちがチェックしてあげてください。でこれができていなかったら、これだとまた次のテストでも間違えるから、ちゃんと線引こうねっていうのを練習の段階でやっていくわけです。でその後本番でもきちんとね、できないといけないので、テスト、定期テスト本番でもですね、同じように線が引けてるかって
のをチェックしてあげてください。で、こういった話をするとね、こういったやり方をしていけばいずれできるようになってくるんですが、まあ、必ず来る、相談があってですね、結局道山先生何度言ってもこれやらないんですようちの子っていう相談結構来るんですね。で、この何度言ってもやらないってことは結局最初に戻るわけです。つまりやる気がない、成績を上げようという意識がないから何度言ってもやらないんですね。だからもう一度やる気を引き出したところから始めていかないといけません。逆にですね、やりなくても時間が足りなくてケアレスミスが出ちゃってるってケースもあるわけです。まあ、こういった場合は、僕がね、国語の勉強法のところで詳しくお話ししている、まあ、いわゆる教科書の音読とかですね、こういった本文を早く読んでいくためのトレーニングですね、この辺をやっぱやっていかないと時間内に終わらなくて結局問題文に目が行き届かないっていうことも起こってしまいますので、まあ、もう一度ね、国語の勉強法、これはですね、国語勉強法道山系で調べていただければ、いろいろ詳しい過去にね上げた動画出てくると思うので、この辺も参考にしながら一度チェックしてみてください。はい、ということで今回は問題文を読まないがためにですね、間違えてしまっているような状況、これの改善ステップについてお話ししました。他の教科でもこれ使える流れになりますので、ぜひ親子で一緒に、対策していただければと思います。